はい、こんにちは、物欲名古屋人です。今回は100均のグッズご紹介していきます。私結構ね、100均行くんですよ。ダイソーとかセリアとか行くんですけれども、そんなね、100均で購入できるグッズをこういった YouTube 撮影でも活用しています。まずね、この下に敷いてあるこれキッチンマットなんですけれども、最近これよく使ってまして、グレーがね、いいんですよね。ホワイトバランス取れますし、色味もね、変に転びにくいということで、これね、下に敷くのに使ってます。以前これがなかったんですけれども、ちょっとね、下のマットが、デスクマットが汚くなってきましたので、これを上に引いているという感じです。で、これも100円で購入できますので、こういったね、ちょっとした背景に使っています。またね、トレイです。木のトレイ、このようなトレイで、特にイヤホンを紹介するときに、まあ、これは単純にね、見栄えと散らばり防止なんですけれども、こういったトレイ、丸と四角持ってますけれども、こういったところに、イヤホンを置いてですね、ブログ等の写真用にも撮ったりしております。こんな感じでね、小物類を紹介するものを入れておくトレイです。よくこのようなアングルでね、近づけたりして撮ってますけれども、下に直に置いてもいいんですけれどもね、ちょっとした見栄え良くするためにこういったトレイを使っています。そして今回導入しようと思って購入したのはこちらです。ディスプレイスタンド角型というもので、このようにミニカーなどね、小物のディスプレイに最適ですと書いてある横長のタイプと、このようにもう少しね、幅広のタイプです。サイズがこちら 20cm×14cm×7cm ですね。高さが 7cm、こちらが 27cm に 9cm に 7cm というようなサイズです。まあ、基本的にはこのように板と棒が入っているだけなので、ちょっとかさ増しというかね、高さを稼いでこの上に物を置くことで見栄えをね、良くするという商品です。ちょっと撮影の時に、ね、使えるかなと思って買ってみました。では開けて組み立ててみます。ということで、5秒ぐらいで完成いたしました。このようなスチロール樹脂、これね、アクリルではなく単なるプラスチックですね。プラスチックにこの4本の足を刺すだけというお手軽です。この足は製造工程上このように気泡が入ってます。これはね、説明書に書いてありまして、これは仕方ないということなんですけれども、こんな感じで本当5秒で組み立てられるものですけれども、このように、はい、立ってスタンドできるというものです。ちょっとね、真ん中が重いものを乗っけるとたわみますけれども、例えばちょっとした小物をこのように上に置いて紹介するときなんかにね、使えるのかなと思います。どうでしょうか。先ほどのトレイのように見栄え向上の台として、こういったディスプレイスタンド、なかなか使えそうな気がしています。先ほどよりもこちらは大きいですので、このようにイヤホン等を紹介するときにも便利なね、サイズになっています。こんな感じです。ちょっとね、下にリフレクションして、また木のトレイとはね、違った感じですよね。本来はこのように上にも置いて下にも空間が生まれますので、こんな感じでディスプレイしておくためのものですけれども、私は撮影の時の、まあ、台としてね、小物を紹介する場合は台として使おうかなと思います。こんな感じでデスクの上に置いて、さらに収納スペースをね、1段追加するみたいなね、使い方、まあ本来のね、使い方ですけどね、こういった感じにも使えるんじゃないでしょうか。ということで、いかがでしたでしょうか。今回ね、簡単なプチレビューということで、100円で購入できるこういったキッチンマット、下に敷くものであったり、このようなトレイであったり、あとはこの今回ご紹介したディスプレイスタンドですね、こういったプラスチックでできた簡易的なディスプレイスタンド、こんな感じでお金をかけずにですね、ちょっとした見栄え向上ができるんじゃないかなと思います。まあ、参考になるか分かりませんけどね、ぜひ気になった方ね、チェックしてみてください。またね、いいのあったら教えていただけますと幸いです。今回もご視聴いただきありがとうございました。